は伊豆市自然村キャンプ場に行きたいと思います。晴れ。今日は絶好調の晴れです。ピッカーン。とっても暑いです。朝ということもありまして、ただいまの気温26度。そうでもないですが、かなりみんな汗かいております。帰ってくるまで元気に帰ってこれるようにみんなでたくさん遊んでいきましょう。それでは伊豆自然村キャンプフィールドに向かってレッツゴ
帰り。どこ刺されちゃったら見してごらん。指とあと見してごらん。ここ刺されちゃいました。最強買ってみました。なんと中青。いつも緑なのは青なんです。厚みはあんまり変わんないと思うんですけど、ちょっとこれ最強だからね。つけてみたいと思います。ナルト。刺身です。いつも思うんですけど、こっちに刺すのかこっちに刺すのか悩むんですよね。こっちかなと思ってやってます。じゃあ、いいね。すごい煙だねそれ。最高だ。焼き鳥落としたよ。焼き鳥落としました。カメラに見せて。一つさ、ここに落とし、ここの真ん中のが。カメラに見せて。本当にじゃあ塩かけてください。はーい。わあ、粗塩ですね。今焼き鳥を焼いています。パパくんは焼き鳥いっぱいとしいたけ。丸焦げ。すごいね、空が。チャンネル登録お願いします。これ虫がついてたの。
から何かを作ります。チャーシュー。チャーシューを作ります。チャーシューを作るの？パチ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 。このカラカラって鳴いてるのは全部ヒビラシだよ。よく鳴いてるでしょ。聞いてごらん。まずはネギですって。ヒビラシの鳴き声を聞きながら料理楽しいですね。からできた。はい。このやつはもう捨てる？捨てるって言いましては白い部分がエリック。切った場所はこれですね。これで切りました。ニンニク。大きいね、歯。2つともダンです。報酬ランチだよ。ダンジっぽくないけど。置いて。肉の塊を入れました。これで温められるんでしょう。あとは待つだけ。あとは待つだけだと言っています。終了。終了です。紙芝居みたいなものでした。終わり。